馬力までは。このまさかまさかや。初めてナイフを縦に使った。ケーキだよね、もう。あれが美味しかったよ、でも。前半は。正直だ。後半一言も待ってない。ちらっと見たらもうなんかね。あんだけ盛り上がってたら静かになったなと思ってみたら。フードバトルだよね。言った部分はご飯大盛りにしなくてよかったな。ご飯大盛り。くたばってたでしたらね。もう俺動けません。じゃあ行きますか。行きますか。